パトリックさんがですね、私のことをさ、寂しい人だというふうに言いましたけれども、私実はですね、世界でも最も難しい職業に就いています。私はつまり最後の日本楽観論者なんです。そしてそれをですね、私の同僚、つまり私は金融経済政策の世界に身を置いているんですけれども、私の同僚に対して日本について良いことを言うとですね、まるでエルヴィス・プレスリーって生きているって知ってたって、そんなことを言った時のような目でこちらを見返してくるんですね。エルヴィスは確かに死んでますけれども、日本経済の可能性はまだ死んでいない、まだまだ生きていると思います。今は過小評価をされていると思います。それどころか日本経済というのはネクストフランティア、つまり次の時代の境界線に来ていると思います。ですのでその理由を少しお話したいと思います。ニュースをご覧になると、経済であれ金融であれ、とにかく D という言葉で入るもの、始まるものが多いですね。債務デフレ、人口減少、1990年代、これは日本の問題だろって言われてたんです。ですけれども、今はヨーロッパもアメリカも、アメリカの方いらっしゃいますか、中国の方、中国の、資産も、土地も資産も下がってきていますね。そして中国の人口減少という、人口というのも減少、の兆しが見えてきています。ですので、日本だけではないんですね、この問題が起きているのは。ではまず債務ということについて見ていきましょう。債務確かにたくさんあります。 GDP の 230% が債務。そして、ギリシャでは、債務が 160% ぐらいでした。 160% ぐらいで、の段階でした。しかし日本はギリシャとは違います。日本はまだ、世界の中でも大きなクレディター債務権国です。ギリシャとは状況が違います。ギリシャはドイツからお金を借りてました。そこです。で、私ちなみにドイツ人なんですね。ですから、日本に来てよかったなというふうには思ってますけれども、ですから日本はまだまだ大きな債権国です。世界の他の国にはお金を借りていない。基本的に、アメリカの債務ですとか、それアメリカの負債、それから、ヨーロッパの負債というものを日本は担っています。ではデフレはどうでしょうか。デフレは確かにあります。でもスパイラルのデフレスパイラルはありません。確かに物の価格は下がりました。でも1980年代後半というのは、日本というのはもともと物価が世界基準に比べて高かったんですね。そして今ですね、大体同じ同等になってきた。それから、不動産というのを見てみましょう。日本の不動産というのは崩壊した、大体 90% ぐらい下落してしまいました。特に東京では。そして絶対値で取ります、 19% くらい減少してしまった。そして絶対値で取りますと、今1981年代ぐらいのレベルに来ています。これぐらい、これだけ大きなデフレがあったにもかかわらずですね、社会はうまく機能しています。もちろんですね、問題はあると思うんですよ。でも安定している、そしてちゃんと機能しています。じゃあ人口減少に目を向けていきましょう。はい、ですけれども、人口減少どうしてそんな日本に対して楽観的なの。人口減少が、日本では人口減少があるじゃない、600年後には432人しか日本人が残らないって知ってたって言われそうですね。でもドイツの600年後はヨーロッパのサッカーチャンピオンになっています。多分何回もなっていると思いますよ。今年たまたまならなかっただけですよね。日本というのは、私はドイツは一度はいつかイタリアに勝つと思ってますけれども、先に話を戻しますと、日本は違います。非常に今面白いダイナミックが日本の中であります。日本の人口構造というものを見ますと、今日本はスイートスポットにあります。600年後のことは忘れてください。次の5年、次の10年というのを見ていきましょう。これは日本の雇用者所得を表した表です。基本的には働き始める、そして毎年毎年給与を得る、そして40代に入ると、40代から50代
中盤までの間が一番所得が高くなる年代そうです。そしてただ問題はですね、55歳で所得というのがピークを迎えまして、その後はですね非常に急激に下がっていくんです。ですからデフレの、日本のデフレの 80% は基本的にミック・ジャガー世代から来ているんです。団塊世代です。ベビーブーマーの世代ですね。過去12年間彼らがこの、彼らがですねこの、55歳から65歳を迎えていました。ただいいところはですね、いいニュースはですね、彼らみんな今は、団塊世代というのは基本的に定年をしてタクシードライバーになっています。だからいいニュースとしては若い世代が世代交代を迎えているんです。ですから日本の人口構造というのは今スイートスポットにいる日本の所得の基準がですね高くなってくるということなんです。そして他の 国を見ているとですね、賃金上では日本では賃金上の問題はないということですね。ですからさよならデフレというのが今これから起こってくるということです。こうしたスイートスポットによって起こってくるということです。もう一点ですけれども、なんで日本の心配をする必要があるんですか。これ見てください、日本は未だにやはりイノベーションという点で強力な国です。この研究開発費を、総所得、国民総所得に比べてみます、 GDP に比べてみますと日本は他の国を圧倒的に上回っています。 GDP のうち約 3.5% がですね研究開発費に投資されています。これは、アメリカ、ドイツと比べて非常に大きな数字です。そして一番重要なのはですね、過去20年間1990年代、銀行が倒産した、デフレがあった、政策的には大混乱があった、そのような中でですね企業がですね投資をし続けたんです。これは非常に目に見えて良い投資だと思います。皆さんご存知ですか、スマートフォンの 42% は日本企業によって製造されています。そして日本企業しか生産できないような技術なんです。彼らは、そういった技術開発力を、技術力を持っているからです。それから航空会社、航空会社の航空機というのは日本で作られている航空機の 50% というのは日本でしか部品は、航空部品というのは日本でしか作れられません。ですから日本は、競争するのに準備ができている、そして十分な知的財産権がある、その用意があるという状態です。では国内に目を向けます。確かに研究開発の面ではいい、いろいろなさまざまなポジティブな要素がありますけれども、では国内に目を向けましょう。私は2つのエリアに着目するべきだと思っています。まず最初は、はい、そうですね、人口構造によって、高齢化によって団塊世代、ミック・ジャガーの世代が高齢化を迎えるという時代に入ってきますので、これから介護医療のヘルスケア産業というものが大きく伸びていきます。ヘルスケア産業というのはこれから毎年10年間 5% から 15% 伸びるというふうに言われています。これは素晴らしいビジネスチャンスですね。そして私もしですね1億くれたらですね、私はルイ・ヴィトンの病院チェーンというものを設立しますよ。ただ問題はですねここからなんです。ヘルスケア産業というのは成長産業である。しかしながら日本政府は東大、数ヶ月前にですね、計算したんですけれども、約70万人の医療従事者、看護師、介護士などがですね減るということが言われ、不足するということが言われています。私がですね内閣府の方に行ってこの計算に関わってたんですけれども、では今移民を考えているんだよ、この人手不足を解消するためにというふうに言われました。でもそれで解決するの？というふうに言いました。いい、私もドイツ人ですよ。でも移民で問題は解決しないと思います。私ほとんど日本人になってきてますけどね。ただポイントとしてはここでミスマッチが起きているんです。人手不足が一方である。
で、そしてフィリピン人の看護師の 2% しか看護師認定試験を合格できないというふうに言ってますけれども、実は日本人の 50% も看護師認定試験を受かってないんです。私だったらですね、看護師さんノーベル賞が取れるくらい勉強しなくてよいからおむつ替えてよというふうに言いますね。日本で看護師になろうとしたらですね、非常に大変なんです。そして10年間看護師として勤務していくらもらえますか？パートタイム、スターバックスのパートタイムと同じぐらいしかもらえません。それからもう一つの問題ですね、もう一つのエリアですね、農業です。農業というのは非常にエキサイティングなエリアであると思います。素晴らしいリソースがある。しかしながら、農家の平均年齢というのは70歳です。そしてどの産業国と比べても生産性が低い。そして土地改革などを通じてですね、日本の生産性というのをですね、イタリアと比べてみると、イタリアのレベルにも満たないわけですね。イタリアというのはですね、ヨーロッパで一番低いわけですけれど、生産性が低いわけですけれども、もし仮にイタリアのレベルまで農業の生産性を上げることができたらですね、日本は貿易黒字を出すことができると思います。ですから政府が変わらなければいけない、政府が規制緩和を行わなければいけません。それがこれからの本当の挑戦だと思っています。では私はですね、日本に対して楽観的な考えを持っています。人口構造のスイートスポットがあります。知的所有権がある、知的財産がある、そしてそういったポジティブな要素があります。じゃあ最後に一つ皆さんにお願いがあるんです。日本は沈んでいません。そしてこの象徴的なのはですね、日本の硬貨です。日本の円です。円の日本はですね、発展国の中でもですね、水に浮かぶ唯一の硬貨を持っている国なんです。ご清聴ありがとうございました。